はい、ではこちらね、外していきます。よいしょ。邪魔。邪魔。まだね、ここを抜けただけなんで、ここから下は水溜まってるんですよね。ここはオーリングになってます。軽くこじります。割れたら最悪ですけどね。よいしょ。ついとんな。どうやな。ちょっと外してからにしようかな。やらしいですね。ここさっき入れちゃおうか。めんどくさいですけどしょうがないですね。この状態でカバー外していきます。ウォーターポンプは開けません。
テリーがね、よいしょ。はい、緩めるだけ緩めました。でね、カスタムチャンネル見てはる人多いと思います。同じようなことやってます。これね、ケーブルテレビのね、クラシックカーディーラーズという番組あるんですけど、それでエド・チャイナっていうおっさん兄ちゃんがこれやってるんですよね。これ作業効率がすごいです。失敗間違いもないし、組む時ね何も考えんでいいんですよね。この通りに組んでいけばいいんで非常に効率いいです。で、長さがね違うボルトっていうのがこういうの多々あるんで、それも迷わずねつけれるっていうメリットもありますよね。で、なくさない。慣れてたらねこんなんせんでいいんですけど、こんなんたまにしかやりませんからね。はい、だとこんな感じになりますね。はい、これで、一応全部外れました。あとはで、これこじる場所っていうのがちゃんとあります。知ってはる人も多いと思います。こういうところね、これ出っ張り、これこじるための出っ張りです。要するにこの隙間になんか突っ込んでこじるなよっていうメッセージと思ってください。こういうところがね、表と裏とあるはずです。はい。どこにある？ここですね。この奥。このボルトの奥。ちょっと見えにくいですけど、ここです。このネジの下ね。はい、こういうところをこじって開けなさいよということですね。はい。こじるんだったらということですよ。はい。いいですか？はい。じゃあやりますね。これ外すとかんとだね。クラッチのワイヤーのステーを外さんとだですね。忘れてたな。触るの何年ぶりかわかんないですもんね。よいしょ。これですね。ワイヤー向こう側も外れてるんでね、楽勝です。はい。はい。ワイヤーは向こうへ貼っております。ですね。これをこじるっていう手もありますね。うわ、オイルが。よいしょ。
触りさなあかんかな。あ、そうか、こっちやな。忘れてるやん。これ2つあるんですね。あ、これやん。頭入らへんやん。よいしょ。それが取れるわけねえ。割ってまうやん。入らん。まずいね。スライドハンドルと 6.35 の8ミリで切ります。これ入れないと無理やな。よいしょ。狭いですね、ここ。よいしょ。こんなんやったっけな。覚えてへん。所有してないと分かんないですね。過去に乗ってた人はね、こんなん覚えてるんでしょうけど。いけるかな。ネジ取れたんでやっと始めます。おかしいな思いました。ポンと抜けないのおかしいんですよね。この簡単なオーリングだけですもんね。これで OK です。はい、じゃあもう外れるはずです。よいしょ。最適なこじるものを。よいしょ。